私は無力だ。時々全てがどうでもよくなる。トーストが焦げた時、靴紐が切れた時、期待するのをやめた時、もう十分なんじゃないかと、どこからか聞こえる。私の代わりは誰もいないと思ってた。手にしたものだけで歩いていけると思ってた。このまま消えてしまったら世界はなんて言うだろう。いなくなったと気づかれたくて、わざと死んできた人生だ。友達も会話も仕草も、どこにでも嘘はいる。描いた自分を消していく。だからなりたいんだ、言葉や温度より確かな存在に。それは間違っているだろうか。孤独さえ超えた、光一つ届かない。未来から何光年の場所にいるとして、それでもこうしてどんな時も生きていたいと願うのは、見届けてくれる誰かに、必要としてくれる誰かに、いつか出会いたいからだ。この先を見てみたい。何度何度でも探したはずの、私がいなくても回る世界で、僕だけができること、そう思える人がいた。そう思える歌がある。そのために奏でよう。これは未来願って、私たちの歴史だ。